お前飲んだらどうするよ。これ伸ばさなきゃダメだろ。喉乾いたんだよ。喉乾いたじゃないよ。飲まねえだろこれ。いや、そうだったらいいよ。お前が飲んだらどうするんだよ。しかしこいつは酒弱いくせにね、飲みすぎだよな。だってお前が飲ませたんだろ。まあそうだけど、こんなベロベロになって思わなかったよ俺。明日になったら多分ひどい二日酔いだろ。だろ、何にも記憶ないぞ多分。え、何にも覚えてないぞこんな酔い方したら。だってそうだろ、あんだけ飲んだら何にも記憶ないよ。何にも覚えてないよ。何も覚えてねえかな。そうだよ。本当に。ああ、やっちゃうか。え、やっちまうか。何言ってんだよお前。ん、いや、それはお前だって覚えてねえんだろ。そうだけど、そりゃやばいだろ。何、お前やりたくないのか。いや、そりゃやりたいけど。いいのか。覚えてやしねえのか。絶対そう思うよ。覚えちゃいるね。こんなチャンスはな、二度とないからな。ね、こんな展開になるとは思わなかった。よし、こんな展開になるとは思わなかった。よし、悪く思わないよ。ケンちゃん、ケンちゃん大好き。やってもいいって言ったじゃん。優しくしてよ。ケンちゃん、おめえじゃねえよバカ野郎。気持ち悪いな。